ウェブ TV 平沢勝栄チャンネル、皆様いかがお過ごしでしょうか。平沢勝栄先生です。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。まあ、日増しに先生暖かくなってまいりましたけど。そうですね、随分暖くなってきましたね。そうですね。とは言いながらも国会はなんか暖かいを通り越して時に寒い話題も出てくるんですけれども。そうですね、こういう話題ばっかりですね。民主党どうしちゃったんでしょうね。ちょっと資金に絡むいろんな問題が多いですね。続いてますね。まあ、私はね、はい、ゼネコン、マザコン、日教組って言ってるんですけどね。まあ、いろんな問題が次から次に出てきますね。そうですね。で、今日はですね、民主党の小林千代美議員に1600万円の北海道教育員の組合捜査が入ったということなんですけれども、はいはい、これはどういう背景があったんでしょうか。いや、これはですね、はい、まあ、小林議員だけじゃなくて民主党の議員の中にはですね、はい、全員じゃないんですけども、組合の丸がかりの議員というのが少なからずいるんですよ。はい、で、例えば参議院の議員会長の越井さんなんかもね、教職員組合山梨の、はい、これ丸がかりの候補者と議員と言っていいわけで、はい、それでかってですね、5、6年前ですかね、そのお金を集めてですね、それをきちんと報告してなかったということで捜査のメスが入ったことあるんですよ。で、今回の小林さんのやつも、まあ、同じようなケースだろうと思うんですけども、はい、要するに組合から選対の本部長が送られてきてると。で、教職員組合ですね、はい、北海道ので、その教職員、組合から送られた選対本部長、その資金もね、はい、結局組合の方から1600万出してもらってたと。で、その資金についてきちんと選挙の時の収支報告に載せていなかったと。ですから、そもそもその個人として150万円しかもらえないわけですから、1600万もらってたということになればですね、これは明らかに政治資金規正法違反であると、はい、で、もう一つ、選挙の時の収支報告に載せてなかったわけですから、公職選挙法違反であると、はい、いうことで今捜査のメスが入っているんですけども、私はこれ深刻なのはね、その報告書に載せていたとかいなかったということ以前にね、教職員組合といった、そういった政治的にはね、特に学校の中では本来中立であるということが法律でも決められている団体から、はい、丸がかりで、やば資金も含めて、今まで人とか物をね、いろいろと支援してもらってたということは言われてましたけど、はい、資金まで丸がかりで選挙をやってたと。ということは、まさに組合の代理人としての議員であったと、はい、そういう人が国会に来ていると。こっちの方が私は深刻だと思うんですよ。で、なぜならば、北海道教職員組合というのは、日教組の傘下の組合ですよね。で、日教組というのは、今まで、文部科学省がやることに、ことごとく、いわば距離を置くというか、抵抗してきた組織ですよね。ですから、例えば、君が日の丸であるとか、はい、あるいは学力テストもそうですかね。ありましたね。それから組合がですね、学校なんかにその分会みたいなの持ってるとね、はい、大体、校長先生よりその分会の方が、組合の方が力があるというような形で、はい、まあ、いずれにしましても、教職員組合というのはもう道徳教育もそうですわ、もうあらゆることについてもう抵抗してきた、はい、これが日教組という組織ですよ、はい、その日教組の中で最も考え方というかやり方が過激であるというのが全国に3つあると言われているんです。3件ね、はい、それが北海道と広島と大分。だからこれは頭文字を取って H2O って言うんですけども、ね、広島、はい、北海道、大分、はい、その北海道、はい、で、この北海道はその日教組の中で最も過激ですから、例えば竹島の領土についてはね、これは韓国の領土であるということを北教組の、学習指導要領にはもう書いてあるそうですよ。そして北方領土についてもね、はい、もうこれは日本の領土であるということを言ってんじゃなくて、はい、要するにこの北方領土について教えるときはですね、はい、戦争だとかアイヌの歴史を踏まえて教えろと、はい、何言ってるかさっぱり分かりませんけど、こんなトンチンカンなことをいわば言ってる組織ですよ。まあ、一言で言えば日本の教職員組合というよりどっかの国の教職員組合じゃないかなと、そのような組織から資金も含めて丸がかりで私は選挙をやってもらって、そして国会に出てきてると、こっちの方が大きな私は問題じゃないかなと。で、もう一つ日教組について言うとですね、はい、日教組の大きな問題は北朝鮮問題なんですよ。日教組というのは牧井田さんという人がかって委員長にいましてね、はい、で、この人は何て言ってたかというと、北朝鮮というのは素晴らしい国だと、はい、で、北朝鮮は素晴らしい国で、あの国はね、
犯罪を犯す人なんて一人もいないと、はい、だから一人もいないから北朝鮮という国には必要がないから警察官が一人もいないと、まあ一言で言えばバカとしか言いようがない、はい、この大バカ者が日教組のトップにいて全国の学校の先生のリーダーだったわけですよ。そんな組織の代表が結局まあやば、ね、結局国会に送られてきて、はい、そしてそれは越石さんもそうだし小林さんもそうだし、はい、他にも日教組の応援もらってる人がいっぱいいる、はい、これは私は日本の国自体が非常におかしくなってしまうわけ で、私はこういう組織の先生が自分の子供の先生ということになったら私は絶対に忌避というかもうこれはもう、はい、ね、反対、ね、を申し入れしますね、はい、だから北海道には何万人というその教職員の組合がいるらしいんですよ、はい、だから私は北海道のご父兄の方はねこんな教職員組合に入ってるような先生から襲われたくないと自分の子供は、はい、堂々と言われたらいいと思う、はい、全国にまだ教職員組合強いわけですから日教組の先生方強いわけですから、うん、こういう先生からは襲われたくないと、はい、親がもうちょっと反乱を起こすべきでね、だって子供は先生選べないわけですから、それでねたまたま日教組の先生か他の先生かでね子供にとってえらい違いですから、日教組の先生に少なくとも私は子供自分の子供を、学んでもらいたくない、その同じような考えの父兄の方は全国にいっぱいいると思いますよ、だったらば私はね今回のこの問題を契機にねしっかり日本の学校の先生の在り方、教育の在り方、これをしっかり考える契機にした方がいいんじゃないかなと思いますけどね。